前で縛っていく。これでぐっとこの状態で縛っていく。この状態で一旦こう通して、そしてこれをこうまずここでこうやって通していく瞬間に、これはこうやって持っていくんやけど、そしてここでこう持っていったやつを首で押さえて、でこう持っていく。そうそう。そしてこの瞬間的にここで押さえながらもう一回縛れたら、ここでこの通し方でこう通していく。全然手が動かない。そしてここで縛って、ここでこうやって、そうするともう動く。もう肘から先が全然動かないですね。はい。